知っていますか？ 2200 万年の時が刻んだ龍の峡谷を、栃木県日光市龍王峡、日光国立公園に属す火山岩を鬼怒川が刻んだ渓谷美、川治温泉と鬼怒川温泉を結ぶ約 3km、支流峡、清流峡、白龍峡、落差20メートルのにじみの滝。晴れた日は虹がかかる。遊歩道を歩けば奇岩と清流が表情を変える。エメラルドグリーンの流れが放つ猟奇と滝音。死ぬまでに見たい龍が刻む夏の猟景、龍王峡。あなたも2200万年の物語に涼を求めてみませんか？